国際平和支援法案と平和安全法制整備法案10本、合計11本の法律が強行採決になりました。浜田委員長、10本を1つの法案にまとめるのはやっぱり無理があると言いました。その通りではないでしょうか。皆さん、憲法学者も日本弁護士連合会も法律家たちも市民もみんなが集団的自衛権の行使は憲法違反だと言っています。ほとんど全ての憲法学者が憲法違反だと言っています。私、福島みずほ弁護士ですが、集団的自衛権の行使、憲法9条からどうやっても合憲とはなりえません。皆さん、どうして憲法違反の法律を国会に出し、強行採決できるんでしょうか。皆さん、自民党だって去年7月1日まで集団的自衛権の行使は憲法違反だと言ってきました。小泉総理、イラクに自衛隊を送るときだって集団的自衛権の行使は違憲です、武力行使はしません、そう言ってきました。それを安倍内閣、集団的自衛権の行使は合憲、海外で武力行使ができる、そんな法案を国会に提出し、強行採決を昨日委員会でやりました。皆さん、憲法を守らなければならないのは誰よりも総理大臣です。総理に福島みずほ何度もやり合って質問をしました。あなたの上に憲法があるのであってあなたの下に憲法があるんじゃない、憲法を守れ安倍総理、憲法を守らないこんな内閣には皆さん退陣してもらおうではありませんか。政治をやる資格はありません。今までの歴代の自民党政権だって合憲違憲だと言ってきたことをなぜ安倍内閣だけ違憲とできるんでしょうか。うちの子もよその子も戦争には出せない。日本の政府が初めて日本の若者に対して人を殺せと命ずることを政治は許してはなりません。社民党は明文改憲に反対です。しかし私、福島みずほは言いたい。日本国憲法があるのになぜ戦争を海外でできるんでしょうか。皆さん、国会の答弁支離滅裂です。今日の天気は晴れでしょうかと総理に聞くと、おととい曇りだったような気がする、そんな答弁が返って質問と答えが全く一致をしておりません。なぜ支離滅裂なのか、なぜ論理的でないのか、私、福島みずほは思います。2つあります。違憲である集団的自衛権の行使を合憲と言いくるめるのですから論理が破綻しています。そして2つ目、海外でアメリカとともに多国籍軍とともに戦争をします以上と言えば分かるんです。でもそれを日本の命と暮らしを守ると個別的自衛権のようにカムフラージュしてミスリードして説明をするから論理が破綻をしています。集団的自衛権の行使1000の14件あると政府は認定しています。いずれも大国が小国に対して泥沼の侵略戦争をやったものです。日本の命を暮らしを守る、そんなものが集団的自衛権の行使ではありません。皆さん、今日本会議で衆議院の本会議で今日採決をすると言われていますが、何としても止めたい、あるいは声を上げて一緒に行きましょう。もしも参議院に来ればとことん戦いたい、そう思っています。安倍内閣の支持率が下がれば安倍内閣は退陣せざるを得ません。そして戦争法案も一緒に葬り去ることができます。皆さん、戦後70年目の節目の年、私たちは戦争法案を許さない、戦争法案を成立させてはならない、他国で武力行使などするな、そんな思いで安倍政権の支持率を下げ、そしてあなたは
女性や子どもや若者、働く皆さん、高齢者の皆さん、戦場で傷つくのは庶民です。戦場に生かされるのは若者です。そんな状況を作りたくない、そう思います。どうか戦争法案廃案、そして安倍内閣退陣へ一緒に頑張っていきましょう。社民党参議院議員福島みずほです。共に頑張ります。ありがとうございます。よろしくお願いします。皆さんご清聴ありがとうございます。昨日衆議院の特別委員会で戦争法案が強行採決され、今日にも本会議でまた強行採決が行われ